ママ。はーい。今日のお昼ご飯は何？はい、今から焼きそば作ります。パパとママだけしかいないお昼ではおなじみなんですけど、これね、ベイシアプレミアムの太麺焼きそば。うん、でね、息子はあんまり焼きそば好きじゃないって言ってたから、ずっと作らなかったんですよ。うん、でもこの間ね、買い物一緒に行ったのに焼きそば食べるって。うん。変わったのかね。うん、もしかしたらね、あと挑戦してみたいっていう気持ちもあるのかわかんないんですけど、うん、食べたいっていう時に食べてもらった方がいいと思って買ってきてみました。なんでやりたいと思います。まあ、普通にオーソドックスに作ります。はい、麺はちょっと温めておきましょう。その間にではちょっと油を敷いて、キャベツすんごいざく切り、丸々1個キャベツの半分ぐらい入ってる。キャベツがいっぱいないっていうのが、あの向こうのリクエストの、うん、いつもはやらないんですけど、ちょっと今回出します。お肉、豚こま、はい、こんな感じかな。で、最後盛り付け。はい。はい。チンしておいた麺入れます。はい。はい、ちょっとお水を入れて。野菜が多いので、なかなか混ざんないんですけど、こんな感じでどうですかね。うん、では、ソース。粉末ソースついてたやつですよね。それをちょっとお水で溶きました。これを入れます。こんな感じでね。ちょっと今日野菜が多いから、少し薄めになっちゃったかな。前ね、使ってなかったやつ残してありましたので、これ足しちゃいます。一袋だけね。うん、そう。そうすれば大丈夫でしょう。うん。予想以上に色がつかなかったんで、あれって思って。よいしょ。はい。どうですか？はい、オッケー。はい、オッケー。はい、それでは本日のお昼ご飯です。ベイシアプレミアムの太麺焼きそば。パパとママにはおなじみなので、息子くんの反応ですよね。ね、食べてもらいたいと思います。ちなみに息子くんは、生姜は抜きです。それでは食べましょう。はい、ありがとう。はい、それでは、いただきまーす。うん、そのまま、うん、今青のりがかかった状態なんですが、はい、どうぞ。うん、よし、大丈夫そう。よかった。急に焼きそばが食べれるようになって、どういう感じなんでしょうってところで。あ、もう、味変のマヨネーズを手に取ってます。わ、あ、ちょっとね、今ちょうどね、終わりかけなんで、出なかったらこっち、いいよ、新しいやつ。こんなんだからね。はい、じゃあパパもどうぞ。美味しい。食べ応えあるよね、この太麺。うん、やっぱこの太麺でしょ。そう、今日は野菜もお肉もたっぷりなんで。うん、これこれこれ、このソースな感じ。うん、うん、あのソースもさ、お店によって全然味違うよね。そうだね。ね、うん、あの屋台のお店とかでもそうですけど、お祭りのさ、焼きそばのあのソースを入れたところの匂いってさ、なんであんなに惹かれるんだろうね。ちょっと甘めなんだよね、屋台のはね。そうだね、多い。こっちのはどっちかというと辛め。もうちょっと辛い感じ。ね。ね。業務用の、うん、ソースっていうの？そうそうそう。あの業務用のソースでもういくつもあって、ちょっとと違うの、やっぱり。あ、で、あの、なぜか焼きそば屋さんってあのソース飾ってあるよね、こうやってね。このソース使ってますみたいなね、うん。あれでお店を選ぶ人もいるらしいの、聞いたら。うんうん、あ、でも言われてみればそうかもしれない。知ってる人はね。うん、あと今日はやってないんですけど、あの上に目玉焼き乗ってたりするとちょっとあの目を引いてね、食べたくなったりとかしますけど、うん、今ね聞いたんですよ、やろっかって。いらないって言われました。はい、息子くんどう？ね、マヨネーズたっぷりだけど、こっちの方が良さそうだね。うん、うん、その辺は自分で好きに、ね、味変してください。で、私たちもゆっくり食べます。ママ。はい。今日のお夕飯は何？はい、今日はタラを使います。はい、で今ね、小麦粉にこれはあのカレーパウダー入れました。はい、もうねこれ混ぜてる段階でね、もう息子くんが反応してます。あの塩コショウして水気取っといて、何をかけようかちょっと悩んでたんだけど、うん、カレーがやっぱ一番いいかな。うん、食欲そそるよね、このカレーを。いいよ。うん、ですね、これも温まったんで油を敷いて、はい、いきます。よいしょ、よいしょ。おっ、感じだね。ね。はい。はい。じゃあちょっとね、こっち側でさせてもらって、うん、ここで、きのこも少し炒められたらなと思って。うん、さ、冷凍なんでちょっと先に炒めて、後から煮つけしようかな。カチカチなんですね。しかも上の方は、これえのきだね。えのきばっかり出ちゃいそう。なんでちょっと奥から取ろうかな。うん、こんな感じ。どうですかね。はい、じゃあお魚はちょっと出します。なんか予想より縮んじゃってびっくりしてる。いや、いいんじゃない。あれって感じ。
よいしょ、ほい、少し溶かして、じゃあこれを、はい、おー、うーん、あ、いい香りね、いいね、さっと絡めてね、はい、こんなもんでどうですか、はい、これを、まあ、添えます、はい、はい、それでは本日のお夕飯です。はい、先ほど焼きましたタラのカレームニエル、おー、で隣にキノコ、まあ、3種類と、あと、もやしをバターで炒めました。はい。はい、サラダ、すいません、適当で申し訳ありません。副菜は、昨日の浅漬けに、はい、大根の浅漬け追加。で、枝豆。デザート、こちらのゼリーなんですけど、ジュースをね、ゼラチンで固めてます。で、この、でっかいマスカット入ってるんですけど、これ、ジュースの中に入ってた。もともと。このジュース、いいわ、と思って。うん、いいね。ね、ご飯にしましょう。はい、ありがとう。はい、それではいただきます。はい、息子くんがね、もう真っ先にタラ食べてくれます。はい、どうぞ。うん、美味しい。美味しい。これ骨ある？あのね、たまにある時あるけど、かなり少ない。うん、うん、だから安心して。柔らかい。うん、ね、いいよね。なんか私、タラっていうとどうしても冬の鍋のイメージがあって、なんかあんまりこの時期買ったりしないんですけど。うん、あ、そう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 、上手上手。そう、これをどう、あ、これ端っこに置いとけばいい。それか、そのこのお盆の外でもいいよ。いい、うん、はい、いいよ、いいよ。はい、で手は、はい、じゃあティッシュを、はい、パパからもらってください、はい、うん、ね、皮もね、最近自分で取れるようになって上手になりました、うん、はい、ではパパね、どうぞ。久しぶり。あれ、この間あれ、タラカレーじゃなかったっけ。カレー、鮭か、鮭をカレーにしたのか。そうだね、なんかね、やった気がするんだけどと思って、タラだと思ったら鮭かもしれない。ちょっと覚えてないです。すいません。はい。うん。カレーから美味しい。あ、本当に？あ、よかった。本当カレーの味はいいね、これ。カレーはいいよ、やっぱこの時期。うん。うん、進むよ。ねえ、進む、うん。私ちょっとね、ソテーの本当ただバターだけなんで味見してないんで、うん、こっちもちょっと失礼します。うん。あ、こっちは本当バター。うん。うん、もやしだった入れたから、そんなに劇的に濃くはない。うん。そう、うん。味もしかして、問題なかったらね、醤油入れるとバター醤油になるかもしれない。あ、うん、食べてみて、それは好きにやってください。うん、はい、もう息子くんバクバク食べてるんで、すごく早い。魚をね、この辺で食べるの珍しいんですよ。ねえ。ねえ。そういう魚さん結構好きで。本当に、うん、最近ね、食べてくれるようになったの非常に嬉しいです。うん、ただ、ね、やっぱり骨はね、気にするんでね、うちはなるべく骨取りのお魚を使っております。ね、いいね。うん、ちょっと今ね、外がゴロゴロなっててね、結構怖いんですよ。万が一、まあ、最近ないと思うんですけどね、停電騒ぎ、ないうちに食べちゃいたいと思います。ちょっと短いんですけど、今日はこの辺で失礼いたします。バイバーイ。最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったら、チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いいたします。